めしきファンの声援がここ東京レース場に響き渡ります。圧倒的な支持を受けた異次元の逃亡者サイレンス鈴鹿は一枠一番。果たしてどのような逃亡劇を見せてくれるのか。多くの期待を背に天皇賞秋スタートです。期待に応えてサイレンス鈴鹿がレースの先頭へ抜け出します。サイレンス鈴鹿はスピードを緩めません。いや、さらに加速しその差を広げていきます。まるで短距離レースのスピードだ。鈴鹿さんの走りは馬娘として最も理想であり夢の走りですよね。どこまで行っちゃうんだろう、鈴鹿さん。飛ばすに飛ばすサイレンス鈴鹿、今 1000m の標識を通過。そのタイムは57秒4。一体どれだけの速さでどれだけのタイムでゴールを通過するのか。先頭を走るサイレンス鈴鹿、今大ケアに差し掛かります。なんで動かない。誰？鈴鹿さん。鈴鹿、鈴鹿さん。鈴鹿、鈴鹿。鈴鹿さん。鈴鹿さん。みんな見に行かなくちゃ。トレーナーさんがみんなが待っている景色を。サイレンス鈴鹿、大クエストを越えて最終コーナーから直線に入る。ダンスマンは連続の大パンチ。先頭の景色を譲らない。ここでサイレンス鈴鹿のスパートに入る。まさに逃げてこず誰にも真似のできない走り。私が夢見た景色。